プロシュート、卵、チーズ、あとアボカドのサラダ、ルッコラのサラダです。それしか入ってない。ちぎって混ぜただけ、お生乗せただけです。で、これに最後オリーブオイルをしっかり、もうこれさっき結構かけたんですけど、しっかりビシャーっとしっかりかけます。で、これはチュニジア産のオリーブオイルで、これシナノ屋さんとかに売ってるんですけど、ちょっとラベルが濡れちゃってこういう感じのものです。で、このプロシュート、本当に豚肉と食塩だけなんですけど、これに塩気がしっかりあるんで、あんまりもう塩はかけないです、僕は。こういう感じですね。原材料これだけです。はい、このプロシュート。サラダ結構飽きると思うんですけど、こういった感じでアレンジすると飽きないで食べれると思うんで、ぜひ試してみてください。めちゃめちゃ美味しいです。